よいしょ。入り口入り口。よっしゃ。到着。さあ登るよ。登山道なんだね。ここ来てパンク。マジか。信じられねえよ。ここでパンクってねえべ。信じらんねえ。どこでパンクしたんだろう。ここね。どこでパンクしたんだ。本当に最中かね。やってるじゃん。どうやって飲むの？カッパも来てねえ。こういう向きだから、ここだ。で、
でもいや水搭載中よりいいかな。いいでしょう。パンクを取る、パンク修理動画を撮るはめになると思う。OK。
これ高圧まで入ります。じゃあ今度こそ本当にリアルスタートだね。